私のお客様で、すごい韓国に、超自信があってすごい詳しい子がいるので、そんな彼女に韓国のネイルを紹介してもらいながら今日は施術をしていきたいと思います。じゃあみきちゃんこんにちは、お久しぶりです。簡単な自己紹介をお願いします。はい、さっき紹介になったみたいに韓国がすごい詳しい人です。はい、すごい詳しくて韓国が好きすぎて、お店をね始めちゃいました。じゃあちょっとお店の PR をなんか、はい、お願いします。韓国のアイドルが実際に着てる制服、韓国の制服をレンタルできるお店を、今プロデュースして、ヴィーナスフォートの、はい、1階にオープンしたので、ね、1時間半2500円っていう、まあ、結構お安い値段からレンタルできるので、よかったらレンタルしに来てください。はい、はい、インスタもじゃあちょっとこっちの横に、なんかそれみんなも韓国好きな子だったら今みんな1本を多分持ってるし、絶対なんだ、あの持ってる持ってる、あさすが、さすがあるよ、うん、あとファンデーションもおすすめあるから後で見せるわマジでいい、へ本当に。それはクリオのやつなんだけど、うんうん、でクリオみんなもそれ知ってるよ、だって、あのクッションファンデみたいなやつ、クッションファンデなんだけど、うん、でもね今まだ日本にそれ来てないから、へめっちゃいい、9店とかでも売ってなくて、あそう、行かないと買えないのそれは、あ韓国に、そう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 、で韓国にしては確かにファンデーションにしてはちょっと高いっていうか、うん、5000円近いから、あ韓国のやつ 2,3 千円で買えるんだけど、うん、それでもマジで来たわと思って、何がいいの、まずね、あのクッションなんだけど、なんかあの本当にあのクッションのあの感じがない、まずなんか物がなんか中に入ってて、ほうほう、でまずツヤ感もそうだけど、朝塗って夜まで崩れない、うん、だってマスクしてても取れないんだよ、えすごい、すごいよね、全然取れないし、ただまあツヤ肌の人用だね、ツヤ肌とかが好きな人用のやつだけど、だからちょっとマットの好きな人だったらそれにちょっとパウダー重ねてもいいかもしれないけど、ツヤ肌の人はそれがまずおすすめで、あのほらツヤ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 っていうの、なんかあれ光ってるやつ、あーミラーミラーミラーなのかな、うんうん、ミラーミラーかな、うん、あれが一番流行ってんだ、あれで、あれあれがベースがピンクゴールド系っていう、あーはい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 、色に緑色のストーン、うん、え緑なの、そう、へえ、めっちゃ流行ってて、本当にどこのサロンでもこれやってる、そうなんだ、てか多分、まあ、向こうの多分アイドルが一回やると、うん、それがもう流行りってなっちゃうからかもしれないけど、へえ、すごい、緑は薄い緑ってこと、いや結構濃いのよ、へえ、確かに可愛かった、へでもなんかね結構そのピンクかける緑みたいな結構多い、そうなんだ、割と神宮さんのやつは思ったんだけど韓国寄りなの気がしてきた私、長さを出してる子も多いし、うん、であとスクエア多い、めっちゃ、あそうなんだ、うん、へえ、すごいスクエア、やっぱ成人式のあのネイルがやっぱ最強だね、うん、お客様でピアスつけてた人が改札に吸い込まれてたって、うん、嘘でしょマジ、いたウケる、そのままバーって入ってっちゃってみたいな、どうしたんだろう、でも開けてもらったらいたらしい、出てきた、あの昔のあの一本ね、忘れちゃって、私もそのあのファーをつけてることを忘れてて、うんうん、成人式の日にみんなでラーメン食べに行っちゃったんだよね、うん、それポチャンってあいつうわーってなって家帰ってシャンプーしてドライヤーかーって乾かした、戻すみたいな、戻したでさ、超元を正せば、私神宮さんはさいつも困らせたなって思うけど、うん、超元を正せばよ、私さバラを作ってもらったの覚えてる、一枚一枚花びら 3D でチップ作ってもらったの、あ一番最初ね、一番最初、はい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 、あの時、うん、韓国っぽい、めちゃめちゃ韓国だよめっちゃ韓国、このキラキラ感ね、うわ
最高。